今回の動画ではデジタルエフェクターのエフェクトチェーンの長さでレイテンシーがどう変わるかを測定していきます。こんにちは、イサムです。ギター機材を雰囲気じゃなく理解して使うチャンネルです。はい、このチャンネルではマルチエフェクターのレイテンシーを結構何度も測ってるんですけど、ここでですね、前の動画で実際にエフェクターを使う時ってエフェクトチェーンって組むと思うんですけど、その実際に使うような長さの時にレイテンシーがどうなるのか気になるっていうご意見いただきました。ということでですね、今回はエフェクトチェーンが長くなっていったらそれって音の遅れにどれぐらい影響するんだろうっていうところを、機種ごとに確認してみようと思います。で、今回のエントリーは手持ちのこの5機種にしてみました。定番どころの GT1、Zoom のマルチストンプあたりから MG30、GP50、あと最新のところでソノラブのストンプステーションプロ、この5機種について見ていこうと思います。で、見方としましてはテストケースこんな風にしてみました。これちょっと0番書き忘れたんですけど、オールオフの0番があって、それ以外にノイズリダクション、さらにオーバードライブかけて、アンプつけて、コーラスかけて、リバーブかけて、ディレイかけて、コンプかけて IR みたいな感じで、どんどん増やしていこうと思ってます。で、IR は GT1 とか、あと MS50G プラス、キャビとしての IR はなかったりするんですけど、その辺ないものはないで、あるものだけ、設定できるものだけやっていこうと思います。ということで、こんな感じで測定をしていきます。測定計はいつもの、自作のツールを使っていきます。スレッショルドのトリガーは返ってきた波形の 10% のところにかけるようにしています。基準波形はちょっと立ち上がりのところにかけちゃってるんですけど、ちょっと波形の違い、波形の形の違いは生じちゃいますが、そういう条件で測ったということで、ご理解ください。ですね、波形の見方としては入力、これが、直結している、基準の波形ですね。ここに対してエフェクターを通した音がどれだけ遅れるのか、この場合だと 1.26 秒っていう感じで出していきます。ここにね、平均値 1.26 ってなってますね。読み方はそんな感じです。で、測定条件としては、192kHz で録音をして左右のチャンネルの音の違い、片方のチャンネルだけエフェクターを通すので、それによる音の遅れっていうのを見ていきます。で、10回測定してその時の平均値で見ていきます。一応ね、マックスどれぐらい、ミニマムどれぐらい、あとばらつきどれぐらいっていうのを見えるようにはしておきます。ということでですね、それじゃあ早速、見ていこうと思います。まず1機種目は GT1 ですね。測定した結果をここにどんどん書いていこうと思います。エフェクターの状態が見えるようにこんな感じでそれも取っときますね。はい、それでは早速やってみましょう。まずは GT1 のケース0、オールオフです。はい、こんな感じでね、1.259 秒、1.259 ミリセックっていうのが基準の、これを通しただけの時の速さになりますね。じゃあ次、ノイズリダクション入れてみましょう。ピッとノイズリダクション入れるんですけど、スレッショルドはもう最大にしときます。もうほぼほぼ効いてないような状態ですかね。ここで変にかかっちゃうと分かんなくなっちゃうんで、ブロックだけ有効にしてるという感じで通してみます。画面出し忘れた。これ今スレッショルド100になってます。マックスね。はい、これで 1.561 です。1.561。はい、続いてオーバードライブ入れてきます。オーバードライブは今回全部条件揃えるためにチューブスクリーマー系 TS 系でやっていきます。今回ね、こういう測定をひたすら回数こなしていくっていうことなので、撮るときは結構大変です多分ね、後で早送りとかしちゃうと思うんですけど、はい、TS 系を入れたときは 1.583、ほとんど変わんないっすね。 0.02 だけ抜けた。 1.583、0.02 ミリセックなんで、これもう人間はこの違いは感じないんじゃないですかね。で、次はアンプか。アンプを入れることにしてます。アンプはね、フェンダー系を入れようということにしてるんで、
多分これデラリバとかそんな系のやつになります。はい、出ました。 1.688。 ちょっと伸びた。1.688。 あ、一応確認しとくと、今これスピーカー入っちゃったよね。ごめんなさい。スピーカーを切ってもう一回やります。よいしょ。はい、ということでアンプだけ入れた状態だと 1.573 ですね。 1.573、オーバードライブ入れた時とばらつきの範囲でほぼほぼ変わんないという感じなんだと思います。じゃあ次、コーラスをかけていきます。モジュレーション系は今回コーラスで統一するようにしています。はい、出ました。 1.580、ほとんど変わらないですね。 1.580 で、さらに次はリバーブですね。リバーブはルームリバーブを入れるようにしています。このコーラス、モジュレーションとしてコーラスを使うとか、あとリバーブはルームを使うとかっていうのはできる限り他の機種でも一緒にしていきます。はい、1.579、もうほとんど変わんないですね。1.579、この辺あんまりエフェクトブロックの数増やしても変わらないのかなって感じですかね。はい、じゃあ次ディレイ入れます。はい、ディレイを入れても 1.581、あんま変わんないですね。で、あとはじゃあコンプですね。コンプ入れてきます。コンプはちょっとアタックに影響しちゃうかなっていうところがあるんで、アタックが一番大きくなるようにかなしてみたいと思います。1.919、ちょっと念のためアタック最小にしてみましょうか。どっちがいいのかわかんないの一番速いところの値を採用しようと思います。1.918、一緒だね。結局コンプが入ったら 1.918 とかそのぐらいまでになっちゃうってことですね。はい、あとはじゃあキャビシミを入れておきましょう。今は特にね、アンプにつないで弾く時のことを想定してキャビシミ入れてませんでした。最後にキャビシミを入れて撮っています。はい、2.03 秒、ちょっと伸びたかな。2.030。はい、こんな感じで GT1 の場合はオールオフの時に 1.3 ミリセックぐらい、そこからだいたい 1.5 秒58とか59とかそのぐらいの、時間が多いんですけど、コンプとキャビシミを入れた時だけ少しさらに長くなるっていう感じです。でもそれでも全部入れても 2.03 っていう速い数字でした。はい、これが GT1 の結果になります。以降はね、どんどん次のやついってみましょう。はい、すべての測定結果をグラフにするとこんな感じになってます。色は機種ごとになっていて、横軸の1から9までは先ほどのね、このシーンのところテストケースになってます。ごめんなさい、これテストケース番号ずれちゃった。1番が何にも入ってない時、2番がノイズリダクション、最後9番が全部入ってる時っていう、そんな感じになってます。
でこうやって見てもらえると分かる通り GP50 がちょっと全体的に悪いんですけど、まあね、なんとなくうっすらとこう右肩上がりになってるかなっていう感じに見えてるかなと思います。じゃあちょっと機種ごとに見ていきましょう。 GT1 ですね。まず GT1 はやっぱりここからこう少し右肩上がりになってますと。でこれ今 61.2% ってしてるのは何にも入れてない一番オフの状態から今回の一番多かったところまでで何%伸びてますかっていう、まあレイテンシーがどれだけ伸びてますかっていうことを数字にしてます。 61.2% 伸びてます。とは言っても2ミリセックぐらいなんで全然早いですね GT1 で MS50G プラスこれは、6個までしかエフェクト、使えないので6個使った状態でこうなってます。全然使ってないところから使ってるマックス使ったところで 15.2%、まあ 15% ぐらいのゾーンになってますと。でかつ2ミリ台前半ぐらいなんでこれもやっぱり早いなってところですね。やっぱりボスズーム早いんですよ。でベイルトンこれはですね、5ミリ台であんまり速さ変わらないんですよ。どれだけ入れてもそういう意味ではあんまり変わらないっていう意味では優秀かもしれないですけど 3.3% しか増えてないんで、とはいえねやっぱり全体で5ミリぐらいあるんで、単体で見る分には全然いいんですけど、他のマルチエフェクターもつなぐとかあとワイヤレスもつなぐみたいになってくるときにここのちょっと絶対値の高さは少し気になるところかな。まあ変動はあんまりしませんでしたっていうのが今回の結果です。で MG30 これも早いですね。コンプだったかな、まあ、ダイナミックス系入れた時にちょっとガクンと数字が悪くなったんですけど IR 入れたからって別に悪くならないしアンプ入れたからって別に悪くならなかったってそんな感じで、マックスで 36.8% 伸びましたがそれでも3ミリ切ってるぐらいなんでだいぶ早いなっていう感じですね。あとストンプステーションソノラブのストンプステーションです。これは一番変動幅が大きかったかなといっても一番早い時で 1. 何ミリ 1.2 ミリぐらいでマックス伸びても 2. 何ミリ2ミリ台前半とかっていう感じなんで 80% 伸長してますけどでもそれでも全然早いよって2ミリちょっとだよっていう感じでした。でここが1個目のナムが入ったところここが2個目のナムが入ったところっていうことでナムがね2個入ってるんですけどそれでもまあ2ミリちょっと2ミリ台前半っていう感じなんでだいぶ早いっていうことが分かってます。はい、ということで一覧にするとこんな感じになってます。さっきのグラフにした元の数字ですね。で一番、長くなってたところに対して、元のところオールオフのところから何%伸長してますかっていうのをここに表してます。さっきグラフ見ながら説明したところですということなので結局エフェクトチェーンの長さでレイテンシーは変動する、やっぱり思ってた通りなんだけれどあと長さとしては影響を受ける割合って機種によって違いますと。機種によって違うんだけどやっぱりね一番大事なのってこの絶対値だと思うので2ミリ台とかだとだいぶ早いなという感じですよね。でだいたいね10ミリぐらいに近づいてくると人は気づきやすくなるとかって言いますけどまあね多分敏感な人は5ミリとかでも気づくと思うんでまあこの辺のところ絶対値を気にした方がいいかなっていう感じだと思います。はい、という感じで今回は結構たくさんデータ取りましたがこれも皆さんのマルチエフェクターの使いこなしの参考になったら、幸いです。ということで今回はエフェクトチェーンの長さでレイテンシーは変動するか変動するというお話でした。今回の動画が面白かったなって思っていただけたらぜひいいねチャンネル登録そしてハイプよろしくお願いいたします。励みになります。それでは今日の動画は以上です。また次の動画またはライブハウスでお会いしましょう。それじゃあねバイバイ。